はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。カルチョビットアワーを始めていきたいと思います。さて、いよいよ N1 初戦。公式戦初戦、エルドラド欧州と戦います。エルドラド欧州ですが、4位ですね。選手データ見ていきましょう。やっぱり S 多いですよね。いい選手と悪い選手の差が激しいと言えますよね。 C とかも多いけど、やっぱり強い選手は強いよな。まあなかなか選手、特にこの宮田がいいですね。3トップ攻撃重視なのかな。さて、見たっけな、すでに。そうだ、女子選手はいないって言ってたんだ。間違えた。公式戦です。開幕戦から連続5戦って言ってますね。なので、ちょっとあえて鉄壁の守備陣で行ってみるかな。もちろんくるみのワントップ、エリカの方がいいかな。みゆきを起用。節子をちょっと変えとして、みおを代わりに入れて、戦術はまあこれでいいか。バランスでこの選手をマークして、勝率やっぱりまあ N14位ですからね。さあこれでバランスにしてみましたので、どこまでやれるか見ていきたいと思います。基本は攻撃なんですけどね、戦術は。さあ今もう女子選手のみで試合が組めるようになりました。どんどん女子選手確保して入れ替えたいと思います。ただね、テンションが気になるんですよね。テンションがやっぱり下がっちゃうんで、これからやっぱり最初から力選手を入れた方がいいのかなという気になります。リドすごいな。あ、当たっちゃった。さあ、コーナーキックです。うわー、なんだこれ。いきなり隙つかれたよ。取り返せはちょっときついな。宮田高いな。何これ。強すぎる、相手が。お、縦パス上げた。うん、さすがにそれは甘くない。縦パス自体良かったもの。おっと宮田、おっと、これは、防ぎました。しかし宮田がこの高さ、おっと。イエローか、みゆき。やりにくいな。お前よ、おっと。もうし、蹴る体勢に入ってるからな。スイッと来て。おっと。ちょっと力の差がありすぎるな、今のところは。
やばいな、俺も。うえー、何これ、何こいつ。これはマジ辛いよ。さあ、みゆきもう変えましょうか。節子と交代です。そう、キーパーが、いや、キーパーはいいんだけど。もう取られてしまったし。うわ！ミランコ。これはポストに、ポスト先生に当たった。うわぁ。ちょっと好き出すとこれだよな。スピードも速いしな。必死のクリア。くるみが、吸い付くが、お、ナーコナイス。ナーコ超えました。ナーコ立派です。さて、うっと、合わないボールが。前半終了、カンプナまでっていう感じですよね。戦術攻撃的に変えましょう。おっと、すごいな、これ。ファールか。さあ、チャンス。すごいな。シュートの勢いはすごいが。マドカがうまく取った。マドカうまい。ん？誰だ？ちょっと流れた。これはちょっと無理がある。あっと、速攻だ。速攻すぎる、抜けられた。とキーパーパンチング、当てて戻ります。体勢は立て直したままピンチが続きます。抜けた。スピードと高さが違いすぎますよね。これが N1。落ち着いてますよね。これはいい。カナの縦パスすごいな。くるみ！あー、先取点、ナーズ入った！ 1 点返しました。N1 での初得点です。カナからくるみ。これはポストに上がったんですが、すぐに飛び込んで、こぼれ球を。これがくるみのさすがなとこですよね。サチコ、これは抜けられない。キーパー当ててパンチング。あ、ファールだ。あ、またイエローかよ。わあ、チタンダ踏んでますね。これ本当に壁が大きすぎる。ちょっと希望が見えたところでこれですからね。つくだか。
カラオケか。さあ、最後のチャンス？くるみやーっと、ちょっと雑だったかな。カナオ縦パスは結構見どころありましたよね。早いんですよ、とにかく。そしてこのコーナーからの、この高さ。高いし、早いし、どうしろというかな、これも、ボンバーっていう感じですね。ボンバー。ボンバー。こうですね。その後も終始、このミランコの芸術品。チャンスあったんですが、キーパーが必死のパンチング。縦パス。ちょっと流れたのが、これは良くなかった。さあ、そして、この、カナの縦パスカラーの、一回ポストに阻まれたんですが、すぐに飛び込んでいって、決めました。が、これは決まらなかったんだけど、これはキーパー弾いたんですが、ファールから、マンフレディから佃煮に変わって、シュート。くるみ、キーパー正面に当ててしまってっていう感じですよね。ちょっとボール支配率は高かったんですが、勝つことはできませんでした。はい、今回は課題の追加になります。というわけで、試合が終わりましたね。まだ1戦目、得失点差で順位が分かれているだけで、その他の差はありません。次はですね、高知シマントスです。お、浅見だ。そんなにいいわけじゃないんだよな。D とかもあるし、やっぱり育てていかないといけない。なるほど。メンターの能力が低い選手は、アウェイでの試合に十分力を発揮できないということですね。というわけで、つくば、じゃない、高知四万十す。ここ3年ずっと7位ですね。やっぱり、S は少ないけど、A とか B とか安定してるわ。D が、ヨナミネの、だけなんですよね。D があるのが。とにかく、まあ、平均的に隙がないチームとも言えます。というわけで、また、やっていきたいと思います。今回は、N1 の高さと速さを見せつけられました。高知四万十すに関しては果たしてどうなるんでしょうか。ゲーム動画でいこうでした。カルチョビット青を、遊んでみました。またよろしくお願いします。